こんにちは、素晴らしい高校です。今日ですね、タイでウイルス差別にあったと突然予定をキャンセルされた理由についてお話ししていきたいと思います。よろしくお願いします。と2004年から天然素材の衣服作りの仕事をタイのチェンマイを起点に続けていて、民族楽器での音楽活動もしてます。はい、で今ですね、ここチェンマイに来てますね。で昨日はですね、このチェンマイ近郊の縫製工場を訪問して、ヘンプのカットソーの工場とか訪れて、新作衣服のですね、新作の天然素材の衣服の仕込みをしてました。チェンマイから100キロぐらい離れた山岳民族の草木染め、琉球藍染め、極端染めの村でもものづくりしてまして、でそちらの方に今日行く予定だったんですね。それが突然のキャンセルになりました。はい、で突然のキャンセルになった理由こんな感じなんですけど、まずですね、昨日の夜電話がありました、村の方から。そうするとこんな感じで、ごめんなさい、すみませんけど、村のお母さんがウイルスの感染が怖いから日本人と接触するのが嫌だから来ないでくれと言われました。で私の方は、ああそうなんだ、あまあ大丈夫ですよ、じゃあそれじゃあ明日の朝10時ぐらいにホテルに布や服をこう渡したいものがあるので、染めてもらったいものがあるので取りに来てくださいと連絡しました。でその村出身の息子さんがチェンマイにこう在住されているので、で彼と一緒に彼の車で行く予定だったんですね。なのでこう彼の車にこう荷物だけでもこうピックアップしてくれるようにお願いしました。そうしたところ、OKOK って感じで、じゃあ明日の9時とか10時ぐらいに取りに行くねとかなったんですけど、その後ですね、こう夕食後しばらく経ってまた電話がありまして、でそれどんな感じかっていうと、子供が小さいのでこう嫁さんが心配してるから、できればあんまり会いたくないんだけど、ごめんなさい、提携してるお店まで自分で預けに行ってもらっていいですか、じゃあそこに私たち取りに来ますのでってことでした。はい、でこの電話でもちろん、ああそうなの、じゃあ取りにも来れないんじゃ、 OKOK 分かりましたって感じでこれで終わったんですけど、でこのようにですね、こう彼らのこう対応がですね急変したのにもですね理由がありますということを説明していきますね。はい、まずですね、主な理由この3つになります。で2月26日朝のニュースの衝撃ってことなんですけど、新たに3人の感染者が発見されました、タイ国内で。で2人はですね、日本の渡航歴があったんですね、日本への渡航歴なので、日本からウイルスを運んできた人が新たに感染者が見つかったってニュースがタイ国内で大々的にメディアに乗ってスクープされました。でこの2人ですね、こう日本旅行をしてた事実を隠していたんですね。しかもですね、この近くに住む親戚の8歳の男の子にも感染が確認されました。はい、でこんな状況でもしですね、小さい子供を持つお母さんなら日本人との接触ちょっとためらいますよね、嫌ですよね、わかりますその気持ち。私もですね、実際震災の時ですね、311の時、関東に居住していて、かなりですね、こう小さい子供とか幼稚園児の子供とかいたので、過度にですね、こう反応して、放射能のことですね、もう結構過度なぐらいにこう反応してすごい心配した覚えがあります。なのでね、それもすごいわかります。はい、でタイ政府の主だった対応3つこういう感じまとめました。こうなってます。日本への渡航自粛レベル3、あと日本路線の検疫強化対策、あと 37.5 度以上の熱は強制的にウイルス検査させるってことですね。これですね、こうタイ人のこう旅行者でこう日本とか韓国とかシンガポールとかになるべく行かないでね、行く用事あってもできるんだったらキャンセルしてねってことですね。はい、日本怖がられてますね、かなり。このタイからしたら日本とか韓国とかシンガポールとか、恐るべき対象っていうか、こうウイルスもらってきちゃうんじゃないのみたいな感じで心配の対象、日本怖がられてます。はい、で日本路線の検疫強化対象ってことで、こちらですね、2月の25日の、夜にですね、日本からチェンマイに着きましたところ、で、消毒用のジェルをペット渡されて、こうやって手に塗って、あとですね、こう通過するときに、税関通過するときにですね、熱センサーのこうスキャンをなんか知らないうちに浴びせられて、あ、この人熱ないな、この人熱あるな、みたいな判別されて、私もちろん熱なかったので、そのまま素通りだったんですけど、そういったこう熱検査と、あと手の殺菌ですね、それは義務付けられてます。そこで 37.5 度以上の人はですね、一時的にこう隔離されて検査を受けるっていうシステムですね。はい、なので発熱がもともとある方とか、発熱出そうだなって方は、結構かなり気をつけた方がいいと思います。はい、で実際ですね、2020年のこう2月の段階でタイ旅行どうなの、できるのって感じですよね。まとめてみました。発熱がなければ普通に旅行できます。
あとどこへ行っても空いていてめちゃくちゃ快適です。中国人のいないし、欧米人も、まあ、いるはいるんですけど、いつもよりはちょっと少ないかなって感じですね。もちろん日本人もめちゃ少ないです。なので、とっても快適です。ですが、こう、田舎とかだと、こう、避けられたりする可能性もあるので、それだけちょっと注意ですね。はい、あとですね、こう、チケットですね。こう、チケットかなり安くなってます。で、チケットの分でも、こう、格安で旅行できるチャンスです。はい、というわけで、まあ、メリット、デメリット、いろいろありますよね。で、その辺は、ご自分で考えて検証してみてください。ただ、一つ言えるのは、タイは日本より感染リスクが断然低いです。そしてタイの方は日本のことを感染リスクが結構高い国といて怖がっています。それは事実です。なので日本からこう出てきてタイでゆっくりするってのはご本人の保養としては気持ちの安心度としてはかなり高いメリットあると思います。ただタイの田舎とかでは観光客とあまり接したくない、接する必要がない人たちにとっては、日本人とあんまり接触したくないなっていう方もおられることも、これは私もキャンセルされましたから、これ事実です。これも覚えておいてくださいね。で、以上のことを確認して、まあ自分で行かないとかは、ご自分で決めていただければと思います。はい、そういうわけでですね、突然のこの染色工房の訪問がキャンセルになったので、提携先にこう荷物を運搬したり、あとガネーシャスポットですが、タイでもガネーシャ人気なんですね。ガネーシャスポットのレポートとかしていきたいと思います。はい、最後までありがとうございました。で、こんな感じで、自分のこの失敗とか経験に基づいてフリーランスの視点からお役に立てる情報を毎日毎日動画更新していきます。で、よろしかったらチャンネル登録お願いできたら、まめにチェックできると思います。で、もしこの動画がためになったなとか、面白かったなとか思われたら、いいねボタンも押していただければもう本当励みになります。それでは次の動画でお会いしましょう。失礼します。さようなら。